ポンとポンさん、今日もよろしくお願いします。はい、お願いします。ポンさん、今日は一新会についてお話ししてくれるみたいですが、よろしくお願いします。はい、5代目山口組当時の初代一新会の話をしたいと思います。はい、お願いします。一新会の話はね、今回で3回目なんですよ。はい、あの今回も自分の尊敬してた人の話をしたいと思うんですけどね。はい、あのその人の名前をね、あの B ってことにしてください。 B、 はい、 B さんということでお願いします。はい、あの B さんはね、はい、あのものすごくかっこいい人なんですよ。はい、まあ自分が尊敬する役団の中の、はい、まあ一人なんですけどね。はい、あのその B さんはね、まあお金儲けもすごく達者やし、はい、あの若い子とか自分の若い人との結束力もすごいんですよ。はい、その B さんとね、ある日に群馬県にね、ゴルフ旅行行ったんですよ、一緒に。はいはいはい、あのたくさんでね、はい、10人ぐらいで行ったんですよ。はい、他の組織の人も、いててね、はい、行ったんですけど、ゴルフ終わって、みんなでご飯食べてたんですよ。はい、そしたら B さんの関係の人に広告代理店の社長がいてたんですよ。はい、その人はまあまあお金を B さんに落としてて結構貢献してる人だったんですよ。なるほど。その人が揉めてると、はい、トラブってるんですと今、はい、女の件で、はい、それで助けてくださいと、はい、今ホテルに監禁されてる状態なんですと、はい、誰かに電話せと、はい、呼べと言われて今電話させてもらったんですと、はい、だから電話口代わってくれと、はい、その相手の役場に、はい、でまあ、変わったんですよ。で、まあ、B さんも、自分なのってどこの誰かっていうの、はい、そしたらまあ向こうは、まあまあ極道会の人だったんですよ。はい、それで、まあ、話してたんですけど、もう向こうはいきなり、はい、てめえがケツ持つのかよこの野郎みたいな感じなんですよ。もう、はい、その電話も取ったから自分も聞こえてたんですよ。なるほど。で、まあ、B さんはそんなに普段怒る人じゃなかったんですよ。はい、でもまあ腹立ったんでしょうね。だから、俺がケツ持ってやるよって言って、今から行くから待ってろこの野郎みたいな話になったんですよ。はい、で今群馬だから、はい、3時間ぐらいかかるけど社長に指一本振るんじゃねえぞこの野郎ってまあ言ったんですよ。はい、その向こうが群馬の山田が来て話できるのかよこの野郎みたいなね感じなんですよ。はい、まあ、群馬じゃないんですけど、たまたま群馬におっただけなんですけどね。はい、でまあ行ってやるから待ってろこの野郎って、まあ、電話切ったんですよ。はい、まあ笑ってたんですけど B さんは、はい、目が全く笑ってなかったんですよ。はい、だからこれ大きいトラブルにならへんならいいなって思ってたんですけど、はい、まあ行くことになったんですよ。はい、まあ自分らにはもう残っといてくれたこのまま、はい、群馬にせっかく来てるから、はい、自分らだけで帰りますよという感じだったんですけど、はい、いやそんなわけにいかないから、いやもう一緒に出ますよって言ってホテルを出たんですよ。はい、どこの高速の降り口だったか忘れたんですけど、はい、首都高のどっかの高速降りたとこでね、はい、車3台ぐらい止まってたんですよ、もう。はい、それ B さんの若い子らなんですよ。なるほど。だから途中で電話でも話してるんですよ。はいはいはい、そこに集まっとけと、はい、言ってね、はい、で降りたとこで一人の若い子が紙袋を渡したんですよ。はい、 B さんにね。はい、そしたら1台の車が入ってきたんですよ、その自分らの列並んでるとこにね。はい、そこでだからボソボソって B さんは喋ってるんですよ、その運転手と。はい、その紙袋を渡したんです。はい、それで後のことは任しとけって言ったんですよ。心配するなみたいなことをその運転してた人間に言ってるんですよ。はい、紙袋を渡してね。はい、その紙袋を受け取ったと同時にちっちゃいポーチをもう一人の若い子が B さんに渡したんですよ。はい、で B さんはそれをそのまま運転手に渡したんですよ。はい、その車はそのまま走り去っていったんですよ。はい、ああもうこれ体かけて誰か動くねんなと。はい、大体お金と道具なんですよ。はい、もうそれはもう目に見て分かったんですよ。なるほど。で、まあ自分一緒に行ってた人間と、はい、もうこれ話でかなるなと、はい、いう話を車、自分は降りてないんで、はい、車の中にしてたんですよ。はい、まあ、B さんが自分のところバーって来て、はい、こういう事情やから、はい、また連絡するから、今日はごめんねっていう感じでB さんも行ったんですよ。はい、自分はそこについていくわけにはいけへんから。そうですよね。はい、でも B さんが会社みたいにしてる24時間仲いい人間を出入りできるマンションがあったんですよ。はい、まあ、会社みたいな感じで部屋住みもそこに2人ぐらい入れてたんですよ。はいはい、でいつもそこに B さんは立ち寄るから、はい、自分はそこに行ったんですよ。はい、そこで待ってたんですよ。
そしたら2時間ぐらいしてから電話入って自分のところに B さんから、はい、あの今話終わったからあの何の心配もないからねって言って今日はごめんねみたいな感じでじゃあどこどこのマンション出てますよって言ったんですよ、はい、あのその会社のね、はい、あじゃあそっち寄るよって言って迷ったんですよ、はい、まあトラブルは女が、はい、極道街の人に嘘ついてその社長のことを、はい、それが原因ではトラブルになったんですよ、はい、それが嘘っていうことが分かって、はい、その極道街の人の兄貴分が来て、はい、そこでガチャガチャに焼き掘り込まれて、はい、頭下げて、まあ、B さん分かったよって言って話が終わったらしいんですよそこはね、はいはいはい、ただその B さんが、はい、お金渡して道具渡した子が、はい、連絡したのを忘れてたんですよ B さんはその子に、はい、その子だからずっと待ったままだったらしいんですよ、はい、結局気づいたのは次の日の昼なんですよ、はい、全員忘れてたらしいんですよ自分らのことの方が気になってて、なるほど、途中で帰らしたことに、はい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 、だからその子はずっとそのまま道具抱いたまんま、はい、ずっと言われてる場所で待機してるんですよ。こっちしんどかったでしょうね。こっちしんどかったと思います。え、だってゴーサインを待ってたってことですよね。そうです、いつかいつかっていうね。しもうね、絶対そういう時ってもういろんなことをね、そうです、いろんな想像もあると思うんですよ。ですよね。シミュレーションもあるし、まあ家族がいたら家族のこともあるだろうしってあると思うんですよ。はい、そうなんですよ。むっちゃ長いじゃないですか、その次の日の昼までですからね。すごいですね。それ夜中なんですよ、話終わったのはね。はい、そこからずっとほんで、あ、そうやってなったらしいです。はい、言うの忘れてたって言って、言うの忘れてたじゃないよねっていう。そうなんですよ。でもそれだけ結束力というか、はい、もう一歩通行しか無理なんで。なるほど。はい、あの強者になってしまうからね。はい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 、それで一歩通行なんですよ。もう向こうから連絡してくることはないんですよ。そうですよね。だからまだかまだかまだかでずっと待って、もしかしたらトラブルになってるんかとか、いろんなことを考えながら待ってたんでしょうね、その彼は。きっとだからそれがすごいなと思ってね、今日この話させてもらったんですけど。はいはい。そんであの B さん当時もと巡り合わせてくれた人がいてるんですけど、これも過去動画にあるんですけどね、はい、この人間の話聞いたら、やっぱりそういう人間、そのヤクザの登録してない人間、はい、そういう人間がもう何人かいてたと。普段からだからずっと毎月お金渡して、はい、B さんが、はい、いつでも動ける状況を作らせてたらしいです。なるほど。で体に入ったらいくら、はい、懲役何年来たらいくらとか、はい、そういう決め事はもうガチッと決めとったらしいです。なるほど。でもすごいなと思ってね。すごいですね。はい、この人たちもまあ尊敬する人なんですけど、はい、この B さんはね、はい、あのかっこよかったです。かっこよすぎますよね。はい、群馬じゃないけど群馬の山猿みたいな、山猿って言われてね、目が笑ってなかったですもんね、うん、顔は笑ってたけど、はい、すごいですね。はい、その子がかわいそすぎて かわいそうですよね。はい、すごい苦しかったと思います、待ってる間。そうです。それでね、ちょっとあの話ちょっと飛ぶんですけど、はい、B さんはその時に渡したお金を引き上げてないですからね。あ、その子からですか。はい、そのお金はもうそのまま渡したまんまですよ。紙袋の入ったお金、まあ多分1000万ぐらいだと思います。いや、B さんかっこいいですね。そうです、それ返せじゃないですからね。うん、普通は返せって言われてもおかしくないですよね。そうです、それをもう渡したまんまですよ。 B さんかっこいいです。はい、かっこいいです。わかりました。みんなもこういうかっこいい男性になってください。はい、はい、これまた最後に貼っとくんで、はい、またその B さん見てください皆さん。あ、お願いしてきます。ポサ今日もありがとうございました。ポンポンチャンネルでした。チャンネル登録よろしくね。